中日、立浪監督、悪夢の誕生日。立浪監督が54歳の誕生日を迎えた一戦で昨年5月29日から6月28日以来となる敵地11連敗、さらに石川昂弥が7回の打席で頭部支給を受けて負傷交代、救急搬送、そして8回にはサンタナの空振りしたバットが星木下の頭部に当たり負傷交代する場面もあった。ハッピーバースデー、素晴らしい先輩。踏んだり蹴ったりで草、しれっとビジター11連敗なんて記録作ってたのかよ。頭部支給は一発退場以上のペナルティーやろ。岡林が龍の未来を全部一人で担わされててかわいそう。嘘やろと思って調べたら最後にビジターで勝ったの7月16日の阪神戦で草。地味に球団史上最悪の借金まであと8やな。今季最大の試練やな。立浪和義なら乗り越えるやろ。昨年5月29日から6月28日以来となる敵地11連敗。言うほど大した記録か。1年ぶりなだけやん。どんだけ破壊されんねん。もうなんか最近赤味噌が普通にその辺のやつとデスバ始めそうな勢いで草。ポジディの鏡はどこへ。メジャー追放されそうなワンダーフランクを取って立浪和義の元で構成させろ。京都の穴も埋まる。中日次の監督候補、川上健信、井端弘和、山本昌、山崎武、片岡敦、与田剛、荒木正宏、立浪続投でええやろ。立浪かわいそうすぎるやろ。